こんにちは、スタジオヘレブリューのふわわです。今回は雨に滲む油絵のような夜景が広がるブラックモダンを浮かせなしで作っていきます。動画はアパルトメント、個室で作っていますが、S サイズの地下やどんなサイズでもアレンジ可能です。より美しい夜景やベッドルームなど浮かせを使ったアレンジ版はメンバー限定動画で公開予定です。さらにこだわって作り込みたい方はぜひご覧ください。制作を始める前にいくつか注意点があります。まず一つ目は、家具の中に黄金の放滅戦のボスのトロフィーが含まれています。放滅戦のネタバレが気になる方はご注意ください。二つ目は、今回のお部屋は浮かせなしで制作できますが、細かい作業が多く少し難易度は高めです。その分、手順を丁寧に解説していますので、一緒にこの夜景を作っていきましょう。最後に、このお部屋の元になったスタジオは現在公開中です。そのため、このお部屋をスタジオとして公開することはお控えいただきますようお願いいたします。途中でも解説していますが、倉庫出しについて詳しく知りたい方は、浮かせ入門編の動画もぜひご覧ください。使用家具は概要欄に載せておきますのでご確認くださいませ。事前に内装を変更しておきます。床はホワイトマーブルフローリングに、天井照明はフラットシーリングランプに変更します。後ほど床をメイソンリーフローリングに変更します。設置数は全部で130ですので、お好きな家具を追加で置いてみてください。それでは作っていきましょう。
weeps the storm, her tears on a screen. The days of our years gone are so something still. These memories echo with the weight of time.
the storm, her tears and her scream. The days of our youth gone, our souls something still. These memories echo with now.
長時間のハウジングお疲れ様でした。作っていただいたお部屋は X にてスタジオ FW タグをつけて投稿してくださると嬉しいです。最近はコメントや作ったような投稿にたくさん元気をいただいています。そして早速メンバーになってくださった皆さんも本当にありがとうございます。今後もハウジング制作動画を作っていく予定ですので、よろしければチャンネル登録、高評価、ハイプで応援していただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。